たいと思います。まず埼玉大学名誉教授の鶴岡逸子さんお越しですので、よろしくお願いいたします。皆様こんばんは。私は戦前の日本を知っていて、また戦後の日本のことも経験して、もう今年で87歳になります。でも現在の状況も見るに忍ぶ、このままにしておくに忍びなくて、あちこちの集会に参加して私の気持ちを訴えています。皆さんはどう思っていらっしゃいますか。今その安倍首相がいろんなことを言っていられますけれども、結局捨てられるのは私たちだっていうことを知っていただきたいんですね。戦争が敗戦で終わった時に食料の配給は1ヶ月のうち10日分しかありませんでした。私の父や母はどうやって私たちを食べさせたのか、本当に今もってもわからないぐらいです。お弁当を持って小学校の子供がトウモロコシの粉を焼いたようなものを持っていくと、街角には中学生や屈強の男の人が立っていて、子供のお弁当をみんな奪いました。本当に大変な飢え死にとその食料が何もない中で、私たちは家も何もかも焼かれて、そういう中に放り出されたんですね。そしてその時に皆様ちょっと考えてください。1年間の物価の上昇率は6倍以上でした。今あなた方が100円で買ってるあんパンは来年には6倍になるっていうのは600円のあんパンですよ。そういう生活の中を親たちは一生懸命に、ともかく子どもたちを飢えさせない、死なせまいとして一生懸命に苦労をしたんですね。で、私は今の状態はもうそれにとてもよく似ていると思います。戦争でイージス艦がどうだこうだと言っても、日本がアメリカと一緒になって世界にいろいろな紛争や戦争を仕掛けるっていう、そういうことをやったら、今はどんなことをしてでもテロっていうそういう人たちは入り込んできます。911を見てもお分かりになると思うんですね。すごく怖い状態に今私たちは入ろうとしています。で、私はその戦後の何もない時代、この時に日本を占領したアメリカのその領事に日本の海峡がこんなに国民を飢えさせて、アメリカはあまり助けてもくれないけれども、一体日本国民をどうするつもりだって言ったんですね。そしたらその時の答えが、日本が侵略した中国とか植民地にした韓国や台湾の人民たちが飢えている、その飢えているレベルよりもっと高いものをどうして日本の国民が享受でき食べられるんだ。その人たちが飢えていて食べるものも困ってたら、あなたたちはもっと下のレベルの生活をして当たり前じゃないかっていう、そういう返答だったんですね。で、これはある意味では本当のことかもしれません。で、甲賀不甲賀朝鮮戦争があって、アメリカの占領政策も変わりましたけれども、誰もですね、私たちの生活や人民の権利、私たちの幸福っていうものを私たちが戦い取らなかったら誰も考えてくれないっていうこと、これをみんなしっかりと考えてください。で、私はなんかごくビビたる活動で申し上げるのもちょっとはばかられるんですが、戦後ですね、20年戦争紛争のあった地域の難民の子どもたちを救援し続けてきました。これは戦争中に私たちがどんなに辛い思いをしたかっていうことが分かっていたから、戦争で親を失った子どもたちのことを少しでも助けたいと思ったんですね。それで20年なぜ続けたかというと、その時に親を失った子どもたちが一人前になって、ともかく職業学校を卒業して就職するまでが20年かかったんですね。その20年間私たちは自分たちの、月給とか、それから退職した人は退職金とか、その他いろいろなものを出してその難民の子どもたちを助け続けました。私が孤児院に入って初めて入っていた時に
よちよち歩きの子供が私の横に寄ってきて、その子供たちはあなたたちのお父さんやお母さんがいずれ迎えに来るからねって保護さんたちに言われているんですね。でももう親は死んでますけど、そう言われている。それで私がいろんな食べ物を持ってその孤児院に入った時に、孤児が私のこの腰のところに手を回して「あなたは私のお母さんですか?」って聞きました。でそれをもう聞いた時に私は戦争中のことを思ってもう涙が止まりませんでした。でその孤児院の子供たちが一人前の大人になるまで私はあなたのお母さんではありません。だけどあなたたちが大人になるまでできるだけ日本のたくさんの人たちがあなたたちを助けますと言いました。それでそういう日本人の働きというのは実はもうヨーロッパではすごく有名なんですね。それでパスコントロールを通っても日本人のパスポートは見なくていいって言われます。それでいろいろなところに行っても他の国の人たちの金融事業にはあれは NATO に参加した国だからっていうようなことで人々があまり寄ってこないんですけど、日本人の私たちがやる近年のいろんな合宿とか職業訓練とか無料食堂の配給所とかは日本人の前には長蛇の列です。それでこの20年経って大統領から日本人の皆さんの人道支援に対してせめてそのお礼をさせてください。それから福島の放射能に青を浴びている子どもたちを今度は私たちが助けますと言っていろいろな救援が送られてきて、福島の子どもたちを連れて実際に行きました。私はね、こういう国際関係こそ日本の首相が胸を張って私たちは軍国主義ではなくて福祉の面で国際関係にこれだけ貢献をしますと胸を張ってなんで言わないんだなんか私たちの救援の仕事に迷彩服の軍隊がもし守備についてきたらもう絶対ダメです。それはもう撃ち殺され私たちまで撃ち殺されても文句は言えない。私たちは軍隊の助けなんて一切求めませんでした。ただ私たちがいろいろな物資を積んで各いろいろな難民キャンプや野宿してる人たちを助けてもらって、それでもうみんなから本当に涙を流すようにして感謝をされた。感謝というのはおかしいですね。当たり前のことをしてるわけですから。でそういう国にどうしてならないんだってそれがどれだけ人から喜ばれることであるかわからないのに、なんでこんな集団自衛権なんかを無理無理に国会を通して危ない道に私たち国民を誘い込むんだ。それで私たちはもう今国の財政は大いに破綻していますよね。その破綻したツケは結局私たちにかかってくる。でそういうことをしてもなおまだ今度国防費5兆円以上の予算要求をしてますけれども最後にそれで捨てられるのは私たちなんですね。これはもう戦争の経験でよく分かっています。私たちの力でもう絶対にこれは止めましょう。大事な憲法を守ってこの憲法の精神はもう国際社会でも本当に生まれるっていうか誇りにできるものです。この平和国家の行く道を本当にもう台無しにしたくないです。本当にみんなでこれから安倍首相の支持率をもう 20% ぐらいに落として私たちの国民の意思を伝えましょう。皆様どうもありがとうございました。